どうも高井です。精神医療の真実、一流のセラピストの条件について考えます。そもそも精神医療には洗脳法っていう技術が使われています。深く言うとこういうマインドコントロールっていう、人を悪い風に操ってコントロールするっていう技術なんですけど、それを医療に使うっていうことです。最初から最後まで患者さんとの心の距離っていうのは重要ですよね。信用されなかったらいけないし、依存されすぎてもいけない。これがセラピストにとって重要な要素の一つなんですけど、心の距離が遠ければ遠いほど患者さんに信用されないわけですから、果たしてこの先生の言ってること、この先生のやってる治療というのは私にとって意味があるものなのか、疑問を抱かせてはいけない。さらに心の距離が近すぎて依存性が高い状況だと、その患者さんがまあこの人だったら大丈夫だろうと退院するときに、その先生がないと生きていけないっていうような状況、そんな状況になってしまったら、まあアイドルにつけまとうストーカーのような、そんな患者さんになっちゃうわけじゃないですか。だからこそ心の距離がはっきりで重要だなと思ったので、この本ね、読んだ上で一流のカウンセラーとか一流のセラピストとはどんな人なんだろうって考えてみると、もしかしたらいい先生に出会えるかもしれません。チャンネル登録お願いします。画面の右上のボタンを押してください。それでは。